こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。海自潜水艦は、もう18年ほど前から海底での監視活動を行っていた。2018年に黒潮潜水艦が登場したことで、日本の潜水艦性能が世界へと発信された。しかし、この黒潮は旧型の潜水艦で対艇型や双竜型。潜水艦よりも古い潜水艦となる。それでも見つけることができない。中国海軍の実力もまたわかることに。その潜水艦でも今回進水式を迎えた対艇潜水艦の性能が分かったでは、新たな対艇型潜水艦の性能を詳しく見ていきますね。大きくなっただけではないよね。それにリチウムイオン電池は、当たり前になりつつある。2020年10月14日、海上自衛隊の最新型潜水艦が進水式を迎え、同時にこれまで未定だったため便宜上3000トン型潜水艦と呼ばれていた同艦の艦名が対艇と命名された。これより今後、この同型艦は対艇型潜水艦と呼称されることが決定し、前級の、そう、竜型、前々級の親潮型と同様に、2番艦以後も、語尾に、艇がつく艦名となる模様だ。対艇は、全長84メートル、全幅 9.1 メートルと寸法は前級の、そう、竜型と同じであり、基準排水量が3000トン、水中排水量は、非公開だが、4200トン足すアルファだと見られている。前級の、そう、竜型は、1番艦から10番までがディーゼル機関。スターリング機関、鉛蓄電池足す電動機の3種類の動力源を搭載し、非大気依存推進を実現した艦様だった。しかし、11番艦と12番艦の2隻は、ディーゼル機関、リチウムイオン電池足す、電動機の2種類の構成に変更され、スターリング機関を廃しても、実用に足る推進力を確保したことで、注目を集めた。対艇は、このディーゼル機関、リチウムイオン電池足す電動機での、推進方式を踏襲しているが、当初からそれを搭載することを前提に、建造された初の潜水艦であると言えよう。こうした海上自衛隊の潜水艦用のリチウムイオン電池は、GS ユアサ社が、開発、製造を担っており、同社の高い技術力によって、量産型の潜水艦での、使用に耐える性能と安全性が実現したものだ。ただ、この変更によって、最大出力や水中速度は若干減少しており、そう、竜型10番艦までが、水中 8000PS で20ノットだったことに比して、11番艦以後は、水中 5600PS、18ノットとされている。対艇では、こうした性能は公表されていないため、推測値となるが、6000PS、20ノットほどと見られており、馬力、速力とも若干の向上が、図られているものと推察されている。防衛庁が、2018年12月に発表した防衛大綱によれば、海上自衛隊の潜水艦は、22隻体制を目指すことが謳われており、
来年以降の総流型。12番艦、オウリュウとタイゲイトで実現する見込みだ。ただし、タイゲイは建造途中ではありつつ、試験潜水艦への艦種の変更が予定されており、かつ、タイゲイ型潜水艦の2番艦、3番艦もすでに建造が進められており、22隻体制の確立は間違いない。タイゲイは、女性自衛官の乗員解禁に対応した海上自衛隊初の潜水艦でもあり、これに準拠し、女性用の寝室が区画を分けて設けられており、この面でも注目を得ている。装備面で、タイゲイの特徴として挙げられるのが光ファイバーを活用したソナーシステムを実装している点で、敵目標に対する索敵能力が従来型よりも大幅に向上していると言われている。艦首部分の周囲に配置されたソナーは遠距離や先進度の探知に優れ、艦隊の側面に前述のように光ファイバーを用いたソナーを持ち、光の岩礁によって敵目標を探知可能とされている。タイゲイは次艦のこうした新型ソナーでの探知収集する情報に加えて、自軍側の軍事衛星や航空機、水上戦闘艦が持つ情報を統合し、いわゆる共同抗戦能力を実現することで攻撃力を高めている。ここでいうタイゲイの共同抗戦能力とは、次艦が探知する以外の敵目標を攻撃することが可能となっていることを指し、これに向けて長魚雷等の兵装で攻撃を行えることを意味する。これにより股間の能力だけに止まらず、敵に制海権を握らせず、また海上封鎖を防止する戦術戦略を可能とし、四方を広い領海で囲まれた日本の防衛を潜水艦が担う体制を構築している。こうした潜水艦の運用だけを考慮してみれば、コストや技術面を度外視して考えた場合、燃料補給が半永久的に不要な原子力推進型の潜水艦の優位性が高いことは否めない。しかし、政治的にも原子力潜水艦の建造が現実的ではない。海上自衛隊としては、リチウムイオン電池と電動機、ディーゼル機関の採用で、その差を埋めるべく、人力を積み重ねている。今現在、日本の防衛を担うキーとなる戦力が、タイゲイを含む潜水艦であることは間違いないと思えるが、兵器としての潜水艦の歴史を紐解けば、少し不思議な感覚すら覚える。それは、潜水艦は第一次世界大戦や第二次世界大戦で名を馳せたドイツの U ボートに見るように登場した時点では、敵の商船への攻撃を生もとしたことでからも、本質的には卑怯な兵器とされていたからだ。第二次世界大戦で航空機による攻撃で戦艦すらも撃沈されうると明らかになるまで、より巨大な艦により巨大な火砲を搭載する大艦巨砲主義が是とされる中、潜水艦は補助的な戦力でしかなかった。原子力潜水艦の実用化は、一気に潜水艦そのものの位置づけを変化させ、さらに大国は
核兵器を搭載する戦略型潜水艦を保有する方向にシフトした。攻撃型潜水艦の進化は緩やかだったように思う。それがミサイル前世の近代戦においてアメリカの大型の原子力。航空母艦ですら自由な行動が難しくなった現在ではそうした。水上戦闘艦への抑止力としても潜水艦の役割は大きくなっていると感じられる。